先生、こんにちは。今日は10月の12日の火曜日です。宿題を出します。先生、チェックお願いします。宿題の謎を始めます。これから家族のメンバーを紹介します。私の家族は4人です。父と母と弟と私です。両親の仕事は農家です。弟は学生です。私の家族で父が一番厳しいです。今私は家族と一緒に住んでいます。先生、以上でどうもありがとうございました。先生、こんにちは。今日は10月の13日の水曜日です。宿題を出します。先生、チェックお願いします。宿題の謎を始めます。日本でどんな仕事をしますか？日本で製本をします。ベトナムでその仕事をしたことがありますか？いえ、ベトナムでその仕事をしたことがありません。日本のどこで出資しますか？日本の大阪で出資します。会社にベトナムの先輩がいますか？はい、会社にベトナムの先輩がいます。誰に仕事を教えてもらえますか？先輩に仕事を教えてもらいます。先生、以上でどうもありがとうございました。先生、こんにちは。今日は10月の14日の木曜日です。宿題を出します。先生、チェックお願いします。宿題の謎を始めます。1番、これ誰ですか？私の母です。家に住んでいます。そうですか。2番、これ誰ですか？姉の子供です。かわいいですね。いくつですか？3歳です。3番、犬、かわいいですね。ありがとう。ベッドのゾーンです。何歳ですか？16歳です。16歳おじいさんです。先生、以上でどうもありがとうございました。